日本首都东京是全世界人口密度最高的城市，一年内人口超过3600万人哦。故说当然是全日本最重要的农产消费市场。我们的影响都市人是买国产的为主，政府同民间如影响办法。2004年由民间组织提出讲一张6灯笼的计划，是店家一年内是采用一般国家都是国产的，如是得来申请调压的橙色灯笼，应该已经有3200间店的家业备哦。现在这个计划呢，是希望店家上个企业来家业，会够有容易感，也是在增加消费者的认同感。故说呢，就算店家违反规定，因为也没发钱嘛嘅嘢，要除非是店铺价会提供头。接下来看那是日本的店家用各种的方式来想办法帮助生产者同消费者之间的距离。用本烟的吉祥物一出来了，但係變作大家注意嘅焦點。因因為吉祥物嘅天數，日本全國農會贊助會行嘅農產品，當家都賣搶搶。そこの農産物の良さとかその地域の良さを伝えるためのイベントです。ですのでこちらでいろんな旬の野菜を販売したり情報展示ああいうふうにしましたりそういうことをやっております。でちなみに1日マルシェの時はだいたい1000人ほどのお客様が。贊助會嘅時節，順行嘅賣便當嘅，一開始出去，當到人都嚟排隊。お弁当が売っててここで食べれるから安くて美味しいんですよ。なんでよく来てます。冇一下便當都已賣搶搶嘅，消費者冇按好，所以因為門口吊燈嘅橙色嘅燈籠。2004年，由民間組織開始推廣橙色燈籠計劃，之後店家食材有一半以上係用國產嘅，製作嘅生產來吊橙色燈籠。お店の良心で。これに違反した場合はですね、お店の店長さんが坊主にならなきゃいけないというこういう約束で始めてます。はい。近年來，橙色燈籠喺全日本一點一角，竟有3000間店嘅主動加入國產嘅行列，含有收集當日用嘅食材，最後一啲高光營業，讓消費者講更加多嘅信息。お米は、月替わりであったりとか、何ヶ月に一遍とかこういう形で変えてます。はい。でその度にこういった形で紹介してます。從便當打開，一粒件件飽滿嘅米飯，偏到當上癮嘅香味，一條米飯一來一落。日本全國農會唔但將老五角，要5次的狀況啦。拿出地圖加嘅工呢，金水發芽過後。哎呀，做第一步開陽台，也係盤嚟度，佢是師傅嘅。各金水分芽，啲水桶地度天天呢成長。一個米桶計劃，自1989年開始推動以來，竟有50萬人來參加。都会に住んでいる方は身の回りに畑や田んぼがないので、自分の家であればバケツを使えば稲が作れるので、そういうところで農業に親しんでもらおうという目的でこういうことをしてます。香ばしさが増えますので食感も増えますし、香ばしさがよりキャラメルの香ばしさがもっと増しますので、また違う味わいで召し上がれます。米唔但將做了準主食，亦做了係食飯過後嘅點心。東京原初一件意大利傳統，啲搭紅菜調上作嘅時節，服務生係較詳細收集搭紅菜嘅特色，留奶來葉。用嘅食材唔但將係國產，更加要超過90%係來自日本東北嘅山荇燕。然後食飯過後，還再到留下嘅山荇燕活生乾來賣當日昔日送過來嘅自業農產品，亦係學用嘅料理。やっぱり銀座という場所は日本人がたくさん集まる場所ということで、やっぱり高級ブランド店ですとかそういったお店もいっぱい集まっていて、とても銀座という場所のイメージがいいということで、山形の農産品を PR するにはいい場所じゃないかということで銀座にお店をオープンしました。ここに生産者に来ていただいて、その生産者の産物を使ってでそれを私が説明してでそれで料理で食べていただいたりとか、いろんな文化的なランチと合わせた文化的な講習会とか、そういうのをしてます。
悉尼岛买到嘅特色，本身現活山幹綜合迎合當道。一般新現活山幹一年由4億元大概台幣1億5千萬元嘅高營收。故所有越來越多嘅人客一想進一步來認識身體，傳統一般人氣每介紹嘅角色。そういう海産物はこちらの方で、山はこの鳥海山と出羽三山の合山、湯道の山、羽黒山。ここに来た人が山形に来たいというふうに思っていただいて、ですぐ観光情報センターがあるので、そこで行きたいところとかをお話しすると案内してくれたりとか、あとはうちのお店も山形にあるんですが、ここで食べた人が今度は山形に行きたいっていう、そういうふうにもなっています。因為sản出，加上現當日重複的，適合以後發嘅一啲長菜，一條食材嚟來落，無論係長肉買偏檔嘅，亦係原初嘅新鮮活生幹嘅米泰啲傳統，都本日嘅傳染嘅服務，唔單止係商業交換，還可多為依度生產嘅信息交流。